にちは。福島県須賀川温泉の一軒宿、おとぎの宿米屋に泊まってきました。米屋はその名の通り、おとぎ話をテーマにしたラグジュアリークラスの宿。すべてのお部屋に源泉かけ流しの温泉が備わっていて、それは露天風呂だったり内湯だったりしますが、いずれも魅力的と言いましょう。館内、お部屋、そして料理までおとぎ話のテーマで統一されています。実は今回、お宿仲間が米屋を貸し切り利用するとのことで、私も一枚噛むことになったのです。さて、どんな宿泊になりますか？田園風景の中にちょっとした小高い丘。その一角だけは木々に囲まれていて静かなロケーション。小さいお宿といったものの、その敷地は約20室前後の宿にしては不釣り合いのほど広く、建物はリゾートホテルのようにしっかりしたもの。小鳥の声が聞こえています。このお宿のロゴ大好きなんですけども、これおかみさんが考えたそうなんですよ。お宿全般のデザインをいわゆる有名なデザイナーが全て牛耳っていてみたいに思ってましたが、まさかの手作りでした。玄関の横に流れているのはこれお湯なんですよ。聞いてみるとこれはお風呂などで使い終わったお湯ではなくて、まっさらな源泉だそうです。お湯が有り余っとるんですね。戸を入るとまず大きな生け花がお出迎え、旅の疲れを一転華やかな気分に変えてくれます。ラウンジの大きな窓からは細やかな緑がちぎれのよう、そして木々の間を抜けてきた光がいい具合に溜まっています。大体にしてこの宿、館内至る所に木の風合いが感じられて、照明も穏やかで好き。ワイチェアが見えていますね。時々どこからともなくアロマオイルのいい香りが漂ってきます。こちらはライブラリー。お部屋に向かう途中にもちょっとした可愛いものがくすぐってきます。部屋は大きく2つのエリアにまとまっていて、本館の2階にあるのがおとぎの丘エリア、そして渡り廊下を渡っていく離れがおとぎの里エリアとなります。この離れの方は大幅なリニューアルの工事中でした。現在は12室での営業ですが、リニューアル工事が完了すると6室増えて18室になるんですって。というわけで今回はおとぎの丘エリアの土のお話という部屋に宿泊です。米屋の中ではコンパクトなタイプ。各部屋にはテーマに合わせた椅子が据えられているようで、このお部屋には僕も大好きな飛騨の柏木工の椅子です。洗面所の先には温泉があります。約50度の源泉が注がれているので熱いです。お湯を止めて1時間ぐらいしてからがちょうどいいそうなので、ここは後で入ることにしましょう。では大浴場へ参りましょう。脱衣所は広々。記憶違いがなければフェイスタオルはここに用意されていて、バスタオルのみ部屋からカゴに入れて持ってきたと思います。それでこちらが大浴場ですが、
入ってみるとですね、これがすごくて、肌の表面がトロントロンになります。古い角質がどんどん溶かされていくのでしょう。ミストサウナもありまして、椅子に寝そべると 100% 源泉のミストが天井から降り注ぐというものです。この大きな浴槽にして見たことのないドバドバな溢れっぷりは見事、マニアもびっくりです。よほど湯量が豊富なんですね。ですから浴槽はいつもフレッシュな湯で満たされているというわけです。戸の外に出ると露天風呂、広々とした敷地を生かして木立の間に間に露天風呂がぽつりぽつりあります。風呂上がりはおとぎの森というカフェへ。カフェに入るとですね、細い木が数本生えていて物語のワンシーンのよう。敷地に生えていた木だそうですよ。ここではドリンク類を自由にいただくことができます。冷たい飲み物はオーガニックデトックスティーとジンジャーピーチティー。ブレンド、カプチーノ、エスプレッソ、カフェラテなどのコーヒー類も揃っていて、以前泊まった時から変わっていなければ無農薬有機栽培のコーヒーの豆が使われているはずです。こういう案内板もおかみさんが中心となってデザインしてるんですって。ショップには時間が足りなくて寄れなかったのですが、オリジナルのグッズや米屋の価値観と響き合う雑貨が置かれているそうです。これ面白いでしょ。川やトイレですねの石の蝶子鉢です。手洗いです。夕食の前に部屋の温泉にも入っておきます。成分表には無色無臭となっていますが、戸を開けるとかすかに硫黄なのか、もしくは温泉マニアが油臭といって珍重する鉱物臭なのか、その両方なのかわからないけども、温泉の匂いを感じました。それは森の匂いに草原の匂いを混ぜたようでもあります。それと色もうっすら緑がかってますね。そして特徴的なのは入った瞬間にわかります。お湯自体がトロトロしているわけではなく、お湯に反応して肌がトロトロしてくるのです。アルカリの濃いお湯の特徴ですが、ここまでトロトロするとは鳴子の中山平温泉、能登半島のねぶた温泉あたりのレベルじゃないでしょうか。一肌向けた感じ。シャンプーは頭から体まで洗えるもの、そして洗面にあるのは完全無添加スキンケア。ハンドソープはソーダ酸というこれまたオーガニックのもののようです。夕食の時間になりました。食事は個室でいただきます。この宿の大きな特徴はおとぎ話をテーマにした創作料理、楽しいですよ。
なんと今まで65作品ぐらい作ったそうです。料理は全般的に手作り、化学調味料などの添加物は一切使われていないのですが、僕みたいに化学調味料が当たり前の味覚の人間にもうまいと感じてもらうために相当な苦労があったようです。わかりますよ。僕の友人の中華の料理人もこれに挑戦して何年も試行錯誤したそうですから、まずは香りのおもてなし。ピント合わせ失敗でしたね。はい。こちらが秋の香りを焚いた香水でございます。この綺麗な盛り付けは色づき始めた秋の山の裾野をイメージしたようです。いくつかピックアップすると、真ん中のがキノコのクロスティーニというものだそうで、キノコのペーストをトーストにつけていただきます。うまかった。そしてもう一つ、丸十の蜜煮も抜群でした。ところで丸十って何のことか分かりますでしょうか。常識だったらすいません。僕は1年ぐらい前に知ったので、喋りたくて仕方がないので喋らせてください。料理に詳しい方は知っていると思いますが、さつまいものことですね。なんで丸十と呼ぶかですが、薩摩藩藩主島津家の家紋が丸に十で丸十、薩摩といえば丸十だろうということから、さつまいものことを丸十と呼ぶようになったらしいです。銀杏と秋ナスのかぶら蒸し、カツオサラダガーリックオイル。ガーリックオイルは直前に自分で垂らすのですが、おとぎ話のように最後の一筆を入れる気分で。ふわふわの穴子の煮入り、絶品でした。米屋定番の一品らしいですよ。ガリも自家製です。こちらは岩手短角牛のサーロインワインすき焼き。春から秋にかけて放牧される国内生産 1% という希少の肉だそうです。焼くのは接客の方が世話を焼いてくれるので、僕らは基本座ってればいいだけ。赤ワインベースの出汁のようですね。自分の娘くらいの方が一生懸命世話してくれて、その方との会話も楽しい。地元の話をいろいろ話してくれました。はい、ありがとうございます。油分が少なくてさっぱりとした、それでいて十分にうまみがあり、一気に喉の奥に吸い込まれていきました。わんぱく少年の食いっぷりというお褒めの言葉をいただきました。そしてこれ釜炊き腹こ飯の茶漬け。僕らが食事しているそばでじっくり釜炊きされていました。めちゃめちゃ美味しかったです。よみがえります。デザートは自家製あんこコーヒーゼリーで大満足でした。夜の露天風呂の幽玄の世界はいつ来ても感動します。しばし現場の音とともにどうぞ。今回は前回貸し切りということでしたが、過去3回来た時も私が平日に行くせいか混んでいて居心地が良くないということは1回もありませんでした。こういうところに来る人はガツガツしてないんですね、きっと。今夜もこの素敵な雰囲気を独り占め状態でした。肌心地のいい布団にくるまれて就寝。おやすみなさい。おはようございますの朝の風呂。前日と男女のお風呂が入れ替わっています。
床下湧出もあったりして、なるべく空気に触れさせない工夫があるようです。朝食です。右手にある面白い形はワインセラーですよ。野菜が本当に美味しいのです。無農薬無肥料の自然栽培や有機栽培などの説明がありました。そして発酵食品を中心にした小皿が並びます。とにかく米屋の食材には一つ一つにあまりにも語るべき話が多すぎて、とてもここではお伝えしきれません。以前泊まった時の宿泊レポを読み返してみたら、おしゃれ、かわいい、センスいいと言って大人のテーマパークのアトラクションにはしゃぎ気味でした。今回は今までと違う面を感じたのです。それは心穏やかに過ごしたなってこと。自分の自然な状態の心持ちってきっとこんな感じなんだろうなと。もちろん可愛らしい料理にときめき一瞬湧き立つも、やがて波紋は穏やかな心の奥に染み込んでいきます。部屋のソファーに寝そべり、湯の音を聞きながら、テレビもつけたくない、この静寂のような時間で自分を満たしたいと思ったのでした。それはもしかしたら瞑想のような時間。チェックアウトの時間が迫る中、もう一度カフェの空気を吸いに来ました。たとえ外が吹雪だったとしても、この空間は暖炉のそばみたいに穏やかな暖かさなんだろうな、などと思いながら、